はい、YouTube オーノマン TV のオーノマンです。本日のお話は車のエンジンルームを洗ってみたという動画になります。もし本日の動画が面白いと思った方はいいねとチャンネルの登録をお願いします。今回動画で施工する車は死んだ私の親父から500円で手に入れたこちらのマツダのデミオになります。ちなみに500円というのは車の名義変更にかかった費用です。今回はなぜ車のエンジンルームを洗おうと思ったのか。皆さんは映画ワイルドスピードは好きですか？私は大好きです。そんな私はワイルドスピードに出てくる車のようなピカピカのエンジンルームに子供の頃から憧れていたからです。ちなみに私はワイルドスピードを第1作目から全て映画館で見ています。今回私は Amazon でこちらの商品を購入しました。クレ工業のエンジンクリーナーになります。こちらはなんとエンジンルームに振りかけるだけで綺麗になるという嘘みたいな商品です。動画の説明欄に商品のリンク貼っておきます。ちなみに今回の動画は事後報告になります。よく車系 YouTuber の方が自宅のガレージで撮影しながら車いじりをするようなあれではありません。家バレしてしまうので作業風景を写真のみで解説するという斬新な動画になります。実際作業を行ったのは私が無職だった今年の5月です。ちなみに今は12月です。6月から今現在の仕事について動画を作ろうと思っていたらいつの間にか12月になってしまいました。ちなみに今回行うエンジンルームの洗浄をなぜ私の車ではなく親父の車でやるのか。それはこれが練習だからです。本番はもちろん私の車になります。それなので万が一今回のエンジンルームの洗浄で失敗してエンジンがかからなかったその時は親父の車を売ってしまえば良いだけのことです。こちらの写真は洗浄前のエンジンルームになります。そこまで汚れてると思う方もいるかもしれません。実は少し前にこちらの副タイプのシートでエンジンルームを多少きれいにしていました。親父が亡くなってしばらく経ったある日、ウォッシャー液を補充しようと親父の車のボンネットを開けてみたらエンジンルームの汚いのなんのってここ砂漠と思ってしまうほどに汚れまくってました。生前の親父は車のメンテをあまりやる人ではありませんでした。この時の私はエンジンルームクリーナーの存在すら知らなかったので自分の車でいつも使っていたこのシートで拭き上げたのがこの写真になります。ただ細部を見るとこことかこことかこことかここなど手の届かないところはやはり汚くクリーナーで洗浄してみることにしたのでありました。ところでこのクリーナーを使ってみようと思ったきっかけが何だったのかは忘れました。 YouTube で自分で検索したのかそれともたまたま私のおすすめに出てきたのかは忘れましたが、ただいろんな方の動画を見ているうちに私もやってみようと思ったのでありました。実際に作業に入る前に私が行ったことは2つ。1つ目はバッテリーにビニール袋をかぶせました。人によってはバッテリーを外す人もいましたがそんなのめんどくさいので私はビニール袋をかぶせる方を選びました。そして2つ目がエンジンの吸気口をテープで塞ぎました。エンジンにはこのような空気を取り入れる穴があります。ここに水が入ると面倒なことになります。それなので皆さんも水深50センチの冠水した道路をもし車で走る際はエンジンの吸気口に水が入らないように気をつけましょう。話を戻しますが私が行った事前準備は以上です。
オルタネーターはどうしたのと聞かれたら、何も施してません。ちなみにオルタネーターとはエンジンの横についている発電機なんですけども、私が見た動画によってはそれにもビニール袋をつける人もいればビニール袋をつけない人もいたので、私はビニール袋をつけませんでした。そして準備ができたら、あとはクリーナーの缶をよく振ってエンジンルームに振りかけるだけ。ここにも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 、線の継ぎ目があろうがなかろうが見える箇所すべてにクリーナーを吹きつけました。こちらの商品の説明画像では泡がモコモコなんですけど、実際はスプレーの勢いがすごくてあちこちに飛び散る割には泡立ちはほとんどありませんでした。10分ほど時間を置いて、あとは水で流すだけ。そうなんです。こちらの商品は水で洗い流す必要があるんですよ。それなので水道の使える環境じゃないと作業が行えないので注意が必要です。その他の注意点としては、炎天下での作業も避けなければなりません。洗浄液が乾燥し部品が変色する恐れがあるからです。それでは洗浄後のエンジンルームをご覧ください。ちなみにゴムのホース類が黒光りしているのは別途シリコンスプレーを吹きかけたからです。どうです？いい感じじゃないですか？一応私が見た参考動画ではエンジンルームを水洗いした後ブロワーで水滴を吹き飛ばしていたので、私も Amazon で事前に購入したこちらのブロワーでエンジンルーム内の大まかな水滴を吹き飛ばしました。あとはボンネットを閉めてエンジンを15分ほど回してエンジンの熱でエンジンルーム内の水滴を完成させれば作業が完了です。ただしエンジンがちゃんとかかればの話ですが、ご覧ください。はい、ということで親父の車は無事エンジンがかかりましたとさ。そしてこの翌週本番となる私の愛車のエンジンルームを同じように洗浄しました。まあ私の車は普段から先ほどのシートで拭いていたのでそこまで汚れてはいなかったんですけども、でもエンジンルームを洗浄した後は見事な黒光りとなりました。ちなみにその時の写真はありません。ちなみに作業はこれ1本で1回分ですね。本体は結構ずっしりしてるんですけど、吹きかけるとペロッとなくなります。皆さんもぜひエンジンルームを洗浄してみてはいかがでしょうか。自己責任で。綺麗なエンジンルームははっきり言って自己満ですね。はい。ということで本日の動画は以上です。もしこんな汚いエンジンルームを許せない派遣社員に興味のある方はぜひチャンネルの登録をお願いします。それでは皆さん、バイバイ。